Hey guys, welcome back to the channel. This is actually going to be a very interesting meeting because I am meeting up with somebody who used to be a former student back when I was a teacher here in Gunma. There she is in her RX-8. So yep, my former student is now a car girl. How interesting is that? Hey, I'm Albo. I came to Japan as an English teacher, then moved near Tokyo to pursue my passions. I became a filmmaker because I love cars, Japanese culture, and a good story. I'm lucky enough to live the JDM dream, and so my videos are about my car life in Japan, where I go to car meets and visit shops, do track days and toge runs, build and review cars, and shoot vlogs, short films, and documentaries about Japan's car culture and history. Join me and my friends on our adventures and find out what it's really like in the land of the rising sun. So hop in, fasten your seatbelts, and enjoy the ride. この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。Nice, her car looks awesome. Look at that. So this is actually our first time meeting in person, and I believe she's coming with her boyfriend, who is also, yep, a car guy over there in the red. So it's going to be quite interesting, quite cool to just have a little chat with him, interview them, and I will give you guys the background of how we met. Basically, I was just scrolling through Instagram. I had like the car girls as one of my saved hashtags, and so just stumbled upon her page. All right, let's say hi. Konnichiwa. Onegaishimasu. Ah, 2人とも赤いですね。A Project D sticker が貼ってる。2人とも initially 好きですか? Oh, okay, okay. Alright, so this is my first time meeting both of them, and yeah, most of this video is going to be Japanese, so it's going to be subtitled, and yeah, let's just see how it goes. Alright, so this is Ella, and you can check out her Instagram over here. We are just at this Pit 100, which is like an auto box. It's also kind of like a Pit Boys, but let's just meet Ella-chan and check out her car. Hajimashite. Kuruma, kirei na kuruma desu ne. じゃあまず自己紹介お願いします。はい、RX-8 に乗ってるエラです。年齢いくつですか？は21歳。21歳。あー、OK。 お仕事されてますか？は一応3月いっぱいで辞めて、4月から整備士の学校に行きます。Oh, wow. So she's gonna go to school to become a mechanic. メカニック。はい。おー、すごい。好きな映画とか好きな食べ物とか。イニシャル D は好きです。ああ、毎月見たこと。なるほど。OK。 あと、好きな食べ物？好きな食べ物は、野菜類、ピーマンとか。ピーマン？意外。そっか。So the really, really interesting thing about Ella-chan is actually she was my former student back when I was teaching at a school over there somewhere. Are Onochu? At Onochu? どこら辺? あっちだっけ? あの辺? Ah, okay, okay. Onochu? Ah, okay, okay. Yeah. So now we are in a city called Fujioka. And Fujioka is a city I used to teach at back when I was an English teacher about 10 years ago. And it's crazy because at the time, Ella-chan was, I think she would have been about grade 6. And so, at the time, you know, I guess she didn't really know very much about cars. なんか当時、多分、先生として教えたんですけど、多分、名前とか覚えてないんですかね。お名前がちょっと覚えてなくて、でも教わってたかもしれないっていうのを聞いて。その時まあ、10年前、ちょうど10年前かな、車とか興味あったんですか？はもともと好きで、ずっとスポーツカーに乗りたいなって思ってました。なんでですか？はなんかスポーツカーってすごいスポーティーで速くてかっこいいなと思って、なんかそういうスポーツカーにかっこよく乗れる女性になりたいなって思ってました。ああ、なるほど。で、今、RX-8 の
前期後期前期前期、はい、かわいいかわいいというよりあのかっこいいあの なんで RX8 選んだんですか。社会人になって、お金稼ぐようになって自分で買ったんですけど、その時にはもう整備士になりたいなと思ってて、それでロータリーエンジンに詳しい整備士になりたいと思って、経験のために買ったんですけど、乗ってたらロータリーが大好きになっちゃって、はい、すごい面白いですね今までの経験、まあ基本的にロータリーってちょっと整備するのはちょっと難しくないじゃないですか。去年の11月に1回エンジンブローしちゃってそれでエンジン乗せ替えして今乗れる状態になって。ああよかったよかったいじってるところとか車紹介とか、はい、紹介してください。バンパーと、バンパーどんなバンパーですか。バンパーはアーリーアメミヤっていう、ああアメミヤさんのバンパー、はい、はい、いつもこの感じですか中に。はい、網は、はい、じゃあ自分で白だったんシルバーだったんですけど、はい、それを黒に塗装しました。ああなるほど、はい、あとウィングとかついてるんですね、いろいろ。ホイール、まずホイール。These are nice. Actually, my friend Andrew runs these exact same wheels. いいチョイスですね。ああ、OK。サイズ？サイズは、245。245。あと18。おお、結構太い、フロントは。どんなタイヤですか？タイヤは、東洋。うん、東洋のプロクセススポーツ。はい。ああ、なんかワインディングとかサーキット走ってるんですか。はまだ行ったことないんですけど、これから走ってみたいなとは思ってます。あ、いいですね。後ろは同じタイヤとホイールですか。そうです、投資でなんですけど、後ろのタイヤがピレリのドラゴンスポーツ、うん、ああはいはい、うん、ドリフトするつもりですか。ドリフトはすごい大好きで、まあできるかわかんないんですけど、やってみたいなとは思ってます。はい、はい、90って何ですか。90は D1 選手の川端雅人さんがすごい大好きで、はい、でカーナンバーが90、はい、なんで私も同じのを貼りました。あーなるほど、はい、はい、ウィングは結構派手なウィングですね。ウィングはDMAX さんの横井正史さんのウイングがついてます。おーいいですねしっかりしてますねあと後ろは、後ろは純正、あバンパーは純正、はい、ですけどテールランプ、はい、ちょっとテールは変わってます。あ、はい、純正じゃなくて、はい、インサイドはメーターとかついているんですか。メーターは一つ、はい、あ、いいですか、はい、OK、 あ、バッグが OKOK、okay, okay. Alright、 と、これがナルディの、はい、ステアリング、はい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 、であと一応3連メーターもついてて、でこれがもともと買った時からついてました。はい、水温、あとオイル、オイルは、はい、もアメミヤさんの黄色さんの、うん、はい、で一応 0W30 を使ってます。なるほど、あとここも純正ですか。この辺そのままです。一応内装はあんまり、あ、買った時のまま、はい、そのままでいじれてないんですけど。なるほど、でも純正のままで、まあ、こういうシート、あ、
フルバケみたい。はい、一応レザーシートになってて、はい、多分オプションなのかな。うん、うん、いいですね。まあそんなにいじれなくても、まあすごい綺麗な状態。そうですね、赤黒で、うん、かっこいいなと。いいですね。あのエンジンかけてください。All right, let's listen to that rotary sound over here. Oh, nice. And I think she has a R-Magic exhaust. The nice, sweet, rotary, smooth sound. What is that, Scott? Yeah.あ、はい、お願いします。おー、いいね、いい音。ナイス、アーソム、アーソム、ありがとうございます。あと、これあのサイドスカートも、はい、あの社外メーカーですか？もう、あのアルイアメミヤさんで。あー、じゃあアメミヤ使用、あの、ね、なるほど、はい、次何をチェンジですか？何を改造するんですか？今のところやっぱリアバンパーが今純正なんで、本当アメミヤさんにしようか、それかあのベイルサイドさん、はい、のバンパーにしようか。派手ですね、はい、はい、あと同じ色、あのずっとレッドですか？来年ぐらいに一応青に一度。え、そうなんですか？はい、塗り替えようかなと思ってて、あの一応自分は一番赤が好きなんですけど、一度あのチーム東洋さん応援してて、その、 あの青をともせっていうあの青色に変えてみようかなと、はい、なるほど。はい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 。はあ、エンジンはあのノーマルですか？エンジンは今のところそのままなんですけど、はい、あの将来スリーローターとか、ええー、すごいにチャレンジしたいなと思います。面白いですね。あのまあ車だけ、スキーだけじゃなくて、あのこれから整備士になろうとしてるんで。きっかけは なんであの整備士になる、なりたいですか？エイトを買ってあのスポーツカーがすごい好きになったのと、あと国産のスポーツカーがどんどんあのなくなっちゃってるんですけど、それをあのレストアしたりとか直して、うん、またあの乗ってもらえるような車を作りたいなと思って、はいはい、この時代の車、まあ、10年、20年前の車、はい、を直してまた乗れるように、はい、なんか僕みたいな人、あの多分年上からあの若い時から書かれたんですけど、あの多分エレちゃんの方がなんかこの車があの販売してた時すごく若くて、どうやって好きになったんですか？は、もともとお父さんが車好きで、多分その影響もあったんだと思うんですけど、あとはやっぱり自分がもともとあのスポーツカーのかっこよさに憧れてて、うん、で実際に、はい、エイトを買って、はい、いろいろ影響を受けて整備士を目指したいなと思ったし、買ってよかったなと。あのエレみたいな車好きな女性がまだまだ少ないだけど、なんか憧れてる人が多分増えてて、なんか彼女たちにあのなんかアドバイスとか伝えたいことある？とスポーツカーがやっぱあの維持とか大変と思ったりあのすると思うんですけど、それ以上にあの乗ってたりとか維持していく中で、あのちょっとずつあの車が変化していったりとか、そういうのがすごい楽しくて、あの乗りたいなって思ったらあの乗るのを諦めないで、一度は乗ってみてほしいなって思います。
あ、素晴らしい。ありがとうございます。And、あと今日、実は2台で来ましたんですね。じゃあ次、リュウさん、ちょっといいですか。はい。はじめまして。はじめまして。リュウさんは、エラさんの、ボーイフレンドなんですが、隣の86に乗られてますね。はい。ちょっとだけ紹介してもらえますか。はい。So let's take a look at、Ryu-san's 86. ちなみに、Ryu-san、はい、漢字はドラゴンですか？あ、なんていうんですか、難しい理由ってわかりますか？あ、はいはい。普通に字書いて、よくわからないです。はいはいはい。難しい方で、はい。あ、なるほど。はい。僕はそのドラゴンしか、そのドラゴンの漢字しか知らないから。で、はい、これ、結構いじってますね。86。まずバンパーから、まあ、いろいろ。バンパーは、昨日着いたばっかなんですけど、シーウエストさんの。シーウエスト、はい、はい。やってます。サイドとか、ホイール。はい。サイドは、モデリスタってところの純正オプションのエアロになってます。お金がないときにパンク、前つけてたホイールパンクしちゃって。はい、はい。一応つなぎでちょっと急ぎ目で買ったホイールでちょっとオフセットとかもちょっと弱いんですけど、おつなぎで買ったホイールです、はい、将来の憧れてるホイールとかあるんですか？憧れてるホイールは隣に泊まってるエイトの彼女さんのホイールか、はい、あとはやっぱりアドバンとか、はい、アドバン GT とか、はいはい、5本とか6本スポークのスポーツ系のホイール、はいはい、T37 とか、もう、はい、おー、いいですね。で、バンパーは、シーウエスト、あと、サイド、純正オプション、はい、あと、ウィング。ウィングは、似てますね。同じウィングですか？あ、全く同じです。おう、D-MAX のお揃い。はい、はい、お揃いでつけて、はい、わざと、ちょっとお揃いの車したんですか？わざと、自分が先つけてて。おー、はいはいはい。で、真似した。真似した人。はい。真似しました。真似しました。あ、そっか。あー、はい。あと、自慢したいポイントとかありますか？自慢したいポイントは、あと、後ろですか？はい。つい最近変えたばっかのマフラーなんですけど。おー、はい。一応、透明パワードのタイプ80ってマフラーで、一応、中間からの。はいはいはい、いいですね。この車を見ると、はい、MF ゴーストみたいな車、ね、ちょっと似てますね。はい、エンジンかけてもらえますか？はい。 Alright, let's see how this thing sounds. I just really really like how both of their cars as a couple, they're both red, they have kind of the same kind of vibe.Look at that. That sounds good. ちょっと踏んでください。Oh yeah, we might get kicked out. Okay, that's the last one. Okay, that's pretty loud. ありがとうございます。中紹介してください。はい。Let's take a look at the inside. はい。なんか大きいものが。ヘッドライトが。ヘッドライトですか？はい。おお、なるほど。さっき交換してきたばっかなんで。はい。それはカーライフですね。そうですね。おー、いいですね。で、中に、はい、どうやって行ってたんですか？とりあえずこの辺はまだ塗装がうまくいかなくて、とりあえずつけてる状態なんですけど、はい、これ一応オートマで、はい、オートマなんですけど、はい、実際は今はちょっとマニュアルの方に乗りたいなと思ってて、はい、ゆくゆくはこの箱のまんまミッション乗せ替えてマニュアル仕様にしようかな。おー、いいですね。結構チャレンジしますね。そうですね。はい。あとはステアリングがトラストのグレッティさんの34パイのステアリングになってます。はい。あとは3連メーターがついてるぐらいですか？はい。デフィですか？これはオートゲージの3連メーターです。はい。あとシートも今純正、まだ純正のまま。シートはそうです。純正ですね。はい。GT の。将来、はい、なんか次のまあ入れたいパーツとかいじったいところありますか？内装で言うとやっぱりバケットシートとかあとロールケージとか入りたいですね、はい、うん、外装で言うとやっぱり、うん、ホイールやボンネットとか、はい、ゆくゆくは変えたいなと思ってます。はい、まあ、これから、はい、
走りたい場所とか、あのサーキットとか行きたいサーキットありますか？はい、ゆくゆくはやっぱり筑波の TC2000、 ゆくゆくは走りたいなって考えてます。峠とかたまに走りますか？峠はまだ攻めるっていうほどでもないんですけど、まあ、流す程度には地元の春名とか赤城あたりを、はい、たまにあのエラちゃんと一緒にドライブするんですか？そうですね、たまにでも山が怖いって言うんであんまり行けてないです。ああまだですね。エラちゃん来て。へい、あのこれからあのまあ2人でカップル同士であのカーライフあの続くんじゃないですか？あの多分世界中にこういうカップルが憧れてる人が多いんで、あの皆さんに何かアドバイスとかありますか？じゃあ最初リュウさんから。あ、なんか最初はどうやって、はい、あの可愛いあの車好きな女の子あのナンパする？ナンパ見つかる、探す、見つかる、もしかして逆にナンパしたら？そうか、自分からなインスタで見つけてプロフィールにあの赤いいかつい車乗ってますって書いてあって、何乗ってんだろうと思って興味本位でフォローして、でちょっと聞いてみたら8乗ってるってで実際会ってあの見たらめっちゃいかつくて、あいいなと思って、でいろいろあのなんだろう、ミーティングとか一緒にちょこちょこ行くようになって会う時間が増えてた時にいいなと思って違いました。じゃあ次はあのエラちゃんのあのアドバイスとかありますか？アドバイスは、まあ、やっぱり女の人、スポーツカー好きな女の人が少ないんで、あの集まりとか行っていい人見つけたらいいのかなって思います。はい、どうやっていい人を判断するんですか？やっぱあの車好きでもあの意見とか合う合わないあると思うんで、あ、はい、価値観とか、はい、そうです、はい、あのやっぱあの話の合う人、はい、それはいいのかなって思います。ありがとうございます。すごい素敵なカップルですね。はい、じゃあ2人ともに I have a present for you、 ちょっと待って。 So thank you for interview、 これプレゼントです。ありがとうございます。いたしまして、かっこいい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。So I actually have some other plans after this. I actually have to get going, and so this interview will basically be finished pretty much now. But I hope you guys enjoyed this. For me, this was very, very interesting to meet Ella and Ryu, because for me, it's almost coming back full circle. You know, 10 years later, I come back and some of my former students are into cars. Like, how amazing is that? So.I want to say thank you guys for watching. Let us know in the comments. If you want to see more videos like this, be sure to give them a follow on Instagram. I will put their Instagram links in the description box and you can check that out. また会うとき、あの、英語で話しましょう。ありがとうございます。Thank you guys for watching and we'll catch you in the next one. Bye bye.